有田、こびる。クリームシチュー有田の初めてのロケエピソード。当時、初めての生中継ロケの仕事に緊張していた有田は、撮影のセッティング中、スタッフに気に入られたいと思って、プロデューサーらしき人物を見つけ、挨拶をしに行った。はじめまして、有田です。今日はよろしくお願いします。と言うと、おう、よろしくね。と初めはそっけなかったが、有田がガンガンコビを売り、相手も釣られてとても仲良くなったという。本番も近くなり、じゃああとはよろしくね、と言われ。よっしゃ、手応えつかんだと思った有田は、本番を無事終え。先ほど話したプロデューサーを確認すると、なんとその人物は、ロケバスの運転手だったそう。全力でロケバスの運転手にコビを売る有田さんの面白いエピソードですね。